行こう。な、秀吉様の偉業を汚す愚者どもがこの約束の地で醜く切り刻んでやる。ついにこの日が来てしまったのだな、三成。わしはもうお前から逃げたりなどしないよ。大谷殿、武田との一時休戦の時、まことにまことでござろうか。この戦にて武士が存分に働けばの話よ。大目を垂れよ。すり上げなる幸福もまた了承の証ぞ。私には共に戦う両手がある。故に貴様らなど敵ではない。まずは小手調べを。我も一つ博打としゃれ込む。春はこやつよ。掴んだ未来もかけなきゃ離れていっちまう。さあ一発勝負だ。島左近入ります。そちらさん、さっさと豊臣に下りな。でないとえらいことになっちゃうよこれ。へへ、この大勝負任されました。どう、いい筋の読みだね、ギョンさん。あんた、てめえに嘘ついてんだろ。だからイカサマ野郎だってんだ。つけつけと言ってくれる。だが釈明はしない。言葉ではなく拳でわしの心を知ってくれ。新手か。上手とは思えぬあの動き、これ油断召されるな。そうだ、サコ、いっそ私以上の戦果を上げてみせろ。言っとくけど無謀な賭けはなしだからな。秀吉様のために屈し、貴様は己を誇りゆけ。富国強兵、我らこそがこの日の本の礎なのだ。俺も長らく違う、いや心を貯めていた反動。最後に主が勝れば、それで我らの勝利を。わかるまい、三成様の胸の内を。俺は掴めた。でもそうじゃない俺もいたかもな。人の勝ちってのはどんだけ無理ができるかだろう。今からでも手を取り合えたらと、そう思うよ。三成様、俺の命好きに貼ってくださいよ。パーッと派手にかっこよく。さあ、あれ、俺の出番もう終わり。マジで。そうよな、次なるは死の霧なぞ見舞おうてやろう。大谷殿、それは使わぬと申されたはず。山のごとくにも砕けてみせよ。これも義のため、三成のため。力が抜けます。毒の元を破壊せねば軍は壊滅ですぞ。この戦、我らに義はあるのか。なんたる、あそこを取られるとは。これも我に注ぐ不幸よ。安心しろ、飛ばされる時は俺も一緒で。拙者どこまでも突き従う所存。磨きをかけて。あの戦いをもっと近くで見ていたい。黒が
どの横たわっておるわ。ガギル、心煩わせ、私についてこい。門をかたどれ、熱き絆よ。触れることなく大暴れしてください、竹千代様。さて真田、我との契り守ってもらおう。大谷殿、承知、捕まった。この雪村、今燃えずしていつ燃える。武田に真田あり、いな日の元にこの雪村あり。行かれる主はあれによく似る。そう、あれよ。役場なれば致し方なし。ってこと感謝せねばな。はや分け目か、このほころび我が作ろうてやろう。おお、安心しろ、逃げも隠れも黙りもしない。この陣はもうダメだ、一旦引かねえと総崩れだぞ。そうだ。さすがは三河の虎。お前もな、甲斐の虎。怪我をした者は言ってくれ、こちらの陣で手当てしよう。徳川、主だけは断じて許し得ぬ。三成に傷を負わせた主が、負わせられる主が。よ、もし仮にお前がわしと同じように動いた、きっと三成は今以上に深く傷ついていたと思う。まことをあなたを慕う者の数、それが我が軍の誇りです。なるほど、さらに険しき戦場で乗り越えてきたわ。我が本当に求めたのは、己欲も行部を。秀吉様の強兵が糸をことごとく。我らであればこの窮地も抜けられるはず。右腕と左腕があるならば、我らこそが無数の指よ。この雪村めの日光、お受けくだされ、徳川殿。本当に強くなったな、真田。よし、来い。真水のようには悟れずと、ただひたすらに歩むのみ。これが虎の恐ろしさ、ご覧に入れよう。乙女は負けない。本当に倒すべきは人じゃない、世の断りさ。負けたが大将、真田源氏の雪村、日本一の強者なり。いかなる敵であろうと、この雪村一歩も引かぬ。なんという凄まじい覇気、まさに強者。親方様、申し訳ございませぬ。三成様、我が軍の被害は甚大、もはや立て直せませぬ。貴様、これよりの暴虐、私が許可しない。この礼、秀吉様の尊き軍を。よくも、よくも、兵は下がれ。
奴は私が冥府へと送りつける。破れかぶれの特艦にのみ重々留意せよ。あの日の私を返せ家康。もはや過去は顧みない。わしは進むぞ三成。家康私は貴様を友だと思っていたんだ。三成、わしも、いや、すべての夢だ。解き放たれし夢なんだ。知るべきじゃないことだってあるさ。さあ、日陰のように。行くだ。この血花こそ私の誇りだ。存在理由だ。登れ、もう一度木漏れ日のようなあの日々に。わしが掲げるこれもまた所詮は。だとしても、この歩みを止めはしない。